今回のインヒはですね、武器星5武器じゃないです。星4キャラクターに星4武器を持たせてるんで、非常にコストパフォーマンスがいいインヒとなっております。セレランク1でもいいし、インヒとルローは結構合います。あとは、死風原点とか、カグラの真意とか。カグラの真意どうなんだろう？クールタイム9秒だからね、インヒ。まあでも持続時間16秒だから、ワンチャンあんのかな、カグラインヒも。あとは、天空の巻もいけますね。で、あと、誓いの冥土を持って良いので、合うかな。インヒにドドコの物語は強いですか？あ、全然ドドコの物語合いますよ。バージョン 1.6 の武器、銃撃のダメージバフはインヒに合う嬉しいし、攻撃力も伸びるのは悪くはないけど、エンヒにドドコの物語合うかな。ドドコよりも誓いのメイドの方がワンチャンエンヒ強そうだけどな。攻撃力454、攻撃 55.1% と基礎攻565、攻撃 27.6% だったら基礎攻撃力高い方がいいし、エンヒって自力でダメージバフ漏れるからそんなダメバフ増えてないし、いやわかんない、エンヒだったらワンチャンドドコの方が上かもしれないけど、この誓いのメイドクソ強いから誓いのメイドでいい気がするな。悩んだら正直ね、イベントでこんなレベルの武器配布するんやって思うぐらい外れがないいい武器でした。あ、ルロー学賞でいいわね。そう、エンヒの武器は浮世でもいいですか？勝利いるなら全然いいと思いますよ。正直後期まだ星5にもあんまいいのないから、死風原点も強いっちゃ強いし、エンヒ回心率欲しいから嬉しいんだけど、効果腐ってる時もまあまああるからね。私のエンヒは死風原点、セレナク2とか不滅の月下は絶対使わないけど、これね弱いからね。カグラの真意貫突してるけど、これちょっと合わないし、スキルが強くなる効果だから死風原点よりルロー優先してるしな。まあルローでいいんじゃないかな。どうだろう、浮世の城とルローだったらいい勝負しそうだな。